BIOS の設定情報が消えた。マザーボードの電池交換。こんな感じですかね。こんにちは、MB サポートの管理人です。ある日、サーバーのハードディスクドライブが壊れました。ハードディスクドライブを交換してメイン PC からデータを移動しようとすると、BIOS の設定内容が消えていました。ぐすん。Windows Vista が発売された時代のマザーボードなので、AHCI の設定が消え、すべてのドライブは ID 接続と判断されます。これではドライブにインストールされた Windows が起動しません。日付、時間、オーバークロックの設定情報も消えてしまいました。あと CPU ファンも高速回転してうるさいです。ハードディスクドライブが壊れて忙しいのにメイン PC までダダをこねるとは。泣きながら走ってコンビニで購入したのがこちらです。リチウムコイン電池 CR2032 です。まあ、マザーボードにセットされた電池を確認して同じものを購入すればいいでしょう。注意が必要なのは保管や破棄する際、テープなどを巻きつけて絶縁することです。電池が重なってゴミ箱の中で爆発したニュースを見ました。破棄する際は注意しましょう。まあ、お店に持ってくんだけどね。こちらは壊れたハードディスクドライブです。取り外すときに SATA 電源ケーブルを挿す部分を壊してしまいました。振ると音が鳴ります。電池交換の準備。電源ユニットのスイッチをオフにします。丸が押された状態がオフです。電源ケーブルを引き抜きます。これによりマザーボードの電池が消費されます。もうないけどね。PC ケースを開けるためにケーブルを引き抜きます。どこに何が挿してあるか記録してから引き抜きましょう。わからなくなっちゃうからね。サイドカバーを開けますが、5ヶ月前にケース内を掃除したのにもうホコリが溜まっています。興味のある方はこの動画の概要欄のリンク先を確認してください。サイドカバーに設置したファンのケーブルを外すのに手こずりました。作業しやすいように PC を寝かせます。よっこいしょいちと、よっこいしょいちと言ってしまった。寝かせた結果、グラフィックスカードを引き抜かないと電池ボックスにアクセスできないことが分かりました。面倒ですね。ここに少しだけ電池が見えますね。ってことでしてビデオカードを引き抜きます。PCI Express by 16のフックを手前に引いて外します。青い部分ですね。ここ。なんとか抜けました。ようやく電池ボックスを拝めました。過去いくつかの PC で電池交換をしていますが、このマザーボードの電池交換は今回が初めてでした。意外。まあ、デバイスをインストールしたり交換したり PC ファンを交換したり、あとは PC ケース内を掃除するときしか電源ユニットのスイッチを切らないので、13年間も電池の交換が不要だったわけですね。一般的には13年間も同じ PC を使用しないと思うので、電池交換は不要なのかもしれません。電池交換するよ。ホームセンターで160円くらいで売っている先の尖ったピンセットを使います。勢い余ってマザーボードの基板に触れないよう注意してください。爪を倒すだけの簡単な作業になります。ね。コンビニで購入した電池をセットします。まあどこで購入しても構いませんが、裏表を間違わないように。押し込めばカチッとなってセット完了です。上はプラスって書かれていますね。セブン&アイとも書かれている。以上でコイン型リチウム電池の交換は完了です。電源ユニットのスイッチがオンで、なおかつ電源ケーブルをコンセントに挿していれば、
コイン型リチウム電池から電力を得ることはないかと思われます。まあ詳しい話は知らないけどね。でなければ13年間も交換せずに済んだ理由がわかりません。あとは外したものを元に戻せば完了です。よっこいしょいちと。あ、またよっこいしょいちと言ってしまった。お手製のキャスター付き PC 台の上に乗せます。ハードディスクドライブが4つ接続されているので慎重に。ここまで来ればぬるっと動かせます。BIOS 設定。電池を消耗したことで BIOS 設定情報が消えているため、工場出荷状態に戻りました。通常はデルキーで BIOS 設定画面に移動できますが、まあメーカーによって異なりますが、初期状態に戻った今、F1 キーでセットアップと表示されました。キーボードの F1 キーを押します。BIOS 設定画面に入れました。とりあえず日本語に変更します。日時や不要な設定を無効にしたり、必要な設定を有効にしたり、元の環境に戻します。くどいようですが、ここで設定した内容を保持するためには電力が必要であり、普段は電源ケーブルから電力を得ています。電源ユニットのスイッチをオフにしたり、電源ケーブルを抜くと、今回交換したマザーボードの電池からその電力を補うわけです。工場出荷状態、PC ではなくてマザーボードの工場出荷状態で使っている場合は、日付と時間、可能であれば言語を設定すればいいでしょう。機能が多いマザーボードだと PC を起動するたびに各機能の有無を確認するかもしれません。このマザーボードはレイド機能搭載ですが、それを使っていないので無効にしたり、起動時のメーカーロゴを無効にして各デバイスの確認情報を表示したりと、今のマザーボードには存在しませんが、不要な PS2 マウスのサポートを無効にしたりと、あとは CPU ファンを改変する設定など、これをしないと最高回転数で回り続けます。最後まで見てくれてありがとうございます。MB サポートの管理人でした。バイバイ。今回電池を交換した PC は YouTube ライブで PUBG ライトの配信をしているメイン PC です。NVIDIA Shadow Play から OBS での配信に切り替えました。よかったら見てちょ。